おたすやは、うぷ主のバンボクトだぜ。今回もこの動画を見てくれている、不特定極少数の選ばれしあなたに、不謹慎極まりない話を聞かせるぜ。師匠、今回は確か前回の続きで、セクサロイドは実現可能だろうか？という内容でしたね。実際、どうなんです？原理的には不可能ではないが、実際解決すべき問題があまりに多く、ハードルは高いだろうな。そんなに難しいんですか？ハードルが高いとは、どういう意味なんですか？それは不気味の谷問題なのだ。ロボット工学者の森正弘氏が提唱した考え方で、人間はロボットの外見が人間に近づくと親近感を抱くが、その過程で嫌悪感を感じる地点があり、それを不気味の谷と呼んだ。あ、つまり、こうですか？セクサロイドを人間の外見に近づけると、人間は不気味に感じ、無不不なことができなくなる。そういうことだな。人間は感情の動物だ。見かけはいくら好みの相手でも、どこか違う、動作や顔形、わずかな違いでも、人間は敏感に感じるものだ。そういうことですかね。でも、時々腰つべなんかにアンドロイドの映像がうつされますが、結構人間っぽい外見をしていますよ。本物と見分けつかないくらいです。そりゃ特別な展示をしているからだ。しかしああいう展示されているアンドロイドが、実際に近くにいたら大抵の人間は気持ち悪い、という反応を示すと思うぞ。確かに、すぐ近くにいたら、ぎょっとなるかもしれません。解決策としては、あえて人間に似せない、という方法があるな。むしろアニメキャラに寄せてしまうとか、あるいは動きを極端に制限してしまうとか。それはいい方法かもしれません。何しろ日本はアニメ大国ですから、優秀なキャラデザイナーのアイディアを借りる、なんてできますからね。ところでちょっと気になったんですが、師匠の言う、動きを制限するとは、どういうことですか？いくら外見が好みでも、動作が奇妙だったら人はなかなか、それを自分と同じだと思えんだろう？今の技術では、ロボットの動きを、人間とそっくりにすることはかなり難しいと思うな。それじゃあ、つまり？そうだ。立って歩く、とか、走るなどの動作は諦め椅子に座る、ベッドに横たわる、などの限定された動作だけができるようにする。それなら開発も難しくないのではないか、と思うな。それってセクサロイドじゃなくて、ラブドールって言うんじゃ。は、そうだった。とにかく、現在のロボットの駆動方法では、人間と見分けのつかない動きは、難しい。あれ、師匠、話がなんだか、ロボット工学の方向へ向かっていますよ。まあ、そうだな。セクサロイドを作ろうとすると、必然的に人間そっくりなロボットの開発、つまりアンドロイドの実現には、という問題になるからな。本当か嘘か知りませんが、70年代にアメリカの CIA が、当時コンピューターで有名な IBM という会社に、007のような、スパイアンドロイドの開発を依頼したなんて話もありますからね。それは有名な都市伝説だな。IBM はその依頼に、当社の開発能力を超えていますので、と断ったが、依頼のあった日は、実はエイプリルフールだった、というオチがついていたってやつだ。でも師匠、もしまるっきり人間と見分けのつかないアンドロイド技術が完成して、完璧なセクサロイドが社会に提供されたら、どんなことが起きるんでしょう？まあ、大したことは起きないかもしれないが、まず考えられるのが、人間とセクサロイドの結婚だな。は？いや、師匠、真面目に答えてくださいよ。そんなバカな話、まともに聞いていられませんよ。何を言う？わしは真面目に話しているぞ。今だって愛しているペットに、全財産を譲りたいと遺言を残す大富豪が存在するじゃないか。人間と見分けがつかないセクサロイドが登場したら、そんなことが起きると思う。例えば、死別した伴侶そっくりのセクサロイドを制作して、一緒に暮らすようになったら、その相手を正式な結婚相手だと社会に認めさせようという人間だって出てきてもおかしくないぞ。その先は、もしかしてアンドロイドの人権、なんて話になりませんかね？よく気づいたな、マリサ。そんな話を、手塚治虫が数十年前に、鉄腕アトムのエピソードで描いているぞ。おお、なんと、漫画の神様が。まあ、セクサロイドについてはこんなところだ。マリサよ、今までわしの話で、もう一つ重要なことに気づいてはいないかな？重要なことですか？は、そういえば、わかりましたよ。師匠はずっとセクサロイドと言ってましたが、一度も女性型とか、性別をおっしゃいませんでしたね。正解だ。セクサロイドという言葉を聞くと、つい女性型という連想が働くが、わしの考えでは、男性型だって、当然開発されるはずだ。もし男女のセクサロイドが社会に受け入れられるようになったら、社会の常識も変わる。その時には、アンドロイド排斥運動だって起きるだろう。かつての人種差別のような悲劇だって起きるに違いない。その先には、アンドロイドには魂があるのか？という宗教的な問いも出てくる。なんだか怖くなりましたよ。そんなこと考えるとセクサロイドなんて、開発すべきじゃないと思えてきました。わかったか？ SF オタクってやつはこんな面倒くさいことを考えるものなんだ。いつかロボットテーマについては、じっくり考察しようと思っているぞ。ということで、今回の動画はここまで。この動画が面白いと思ったら、登録、高評価、コメントなどよろしくお願いしますよ。ついでにバンボクトの作者ページも覗いてみてくれ。それでは次回の動画をお楽しみに。